こんにちは、ゆずです。いつも動画を見ていただいてありがとうございます。4日目は朝から花馬湾にシュノーケリングに行ってきました。隣の入り替えホテルからツアーのバンに乗り込みます。いろんなツアーの車が止まっていて探すのが大変でした。2日前ぐらいにネットで探したツアーに参加しました。ワイキキから花馬湾までの行き方を一応こちらにまとめておきます。バスで行く場合はかなり混むので、ゲートウェイホテル向かい側のバス停あたりから乗られることをおすすめします。そうこうしている間にココヘッドが見えてきました。もうすぐ到着です。花馬ベイに着きました。もうちょっと行ったら綺麗に見えるかな。海綺麗だね。泳いでる泳いでる、うん、綺麗ね。めちゃくちゃ綺麗、750。入場料は$7.50です。火曜日はお休みです。スナックバーは入り口付近にしかないので、食べ物を買う場合はここで買っていってください。花馬湾は約3万2000年前に、火山活動によってできたクレーターが、海水や風などで浸食されできた地形だということです。花馬とは、カーブした湾という意味だそうです。ハワイ王朝時代には王族の寮や遊びの場として使用されていたとても神聖な場所でもあります。更衣室とシャワーやトイレもあり、貴重品などを預けるロッカーもあります。ではシュノーケリングに行ってきます。 Here we go。この日は波がちょっとあったので、水が少し濁っていますが、魚はたくさん泳いでいました。運がいいと、亀も見れるそうなんですが、残念ながら私たちは見れませんでした。二人でディナーに行きます。レストラン、ヘリングボーン、え、ヘリングボーン、ヘリングボーンというワイキキにあるレストラン、シーフードのレストランです。では後ほど。このバニアンツリーは樹齢100年以上だそうです。ここインターナショナルマーケットプレイスは2016年の改装でガラリと雰囲気が変わり、ハイエンドのブランドのお店もたくさん入っており、洗練されたエリアに生まれ変わりました。私は以前の少し怪しげな雰囲気も大好きだったので、ちょっと寂しい気もします。ファンシーじゃないの？ちょっとファンシー大丈夫かな。 B さんだけど、あ、リーさん、That's why we're happy hour. No, it's happy hour. It's okay. ここでーす。はい。バーです。なんか。Like a specialty drink suit. Mr. Hour. Happy hour です。
ミルクティーとマンゴー、おや。外食、美味しかったです。今からホテルに戻ります。